宇宙で最も劇的で最も壮大な現象、超新星爆発について最新情報とともにお届けします。いやー、楽しいですよね、宇宙ネタ。まあ最新情報というほどでもないんですけどね、時々ベテルギウスについてお話ししたくなっちゃうんですよね。まず今日の結論からお伝えしましょう。超新星爆発は単なる星の破壊ではなくて、私たち地球上の生命を形作るあらゆる重い元素を生み出した宇宙の化学工場であり、生命の起源そのものなんです。ほらね、ワクワクしてきましたね。宇宙ネタ楽しいですよ。星の爆発は宇宙の物理法則の究極の帰結なんです。例えばね、太陽の8倍以上の質量を持つ巨大な星があるとします。その星は中心でね、水素からヘリウム、炭素、そして鉄へと核融合を進めます。しかしね、鉄は核融合してもエネルギーを生み出せないために、星は自らの重力に耐えきれなくなって、高速に近いスピードで中心へ崩壊していきます。この現象は爆発の反対の爆縮ですね。外部からの圧力や力がかかった時に、物体がね、内側に向かって急激に潰される現象を指します。一般的な爆発が外側へ向かうのに対して、爆縮は内側へ向かうのが特徴なんですね。この爆縮、重力崩壊が起こるメカニズムとしましては、中心核で鉄が生成されて、それ以上の核融合反応によるね、外向きのエネルギーがなくなると、星の外装を支える力が失われてしまいます。そうすると、途方もない星全体の重力が勝っちゃって、外側の物質が一気に中心核へ向かって高速の約4分の1っていうね、猛烈なスピードで内側へ崩壊します。結果、この内向きの崩壊が中心で超高密度な中性子星にぶつかって跳ね返ることで、そこで初めて外側へ向かう衝撃波が発生して、星全体が吹き飛ばされる超新星爆発ということになるんです。ね、一旦は内側に縮むんですね。つまりね、超新星爆発という外向きの爆発を起こすための最初の、そして最もね、重要なステップがこの内向きの爆縮、重力崩壊になるんですね。そしてこの衝撃波と高温高圧こそが鉄よりも重いね、金や銀、ウランといった元素を生成する唯一の方法なんです。では、この壮大なドラマを理解する具体例として、オリオン座の出ました、ベテルギウスを挙げてみましょう。もう今ね、天文マニアの方々の中で大注目の星です。この赤色超巨星、これはね、まさに超新星爆発を待つ時限爆弾のようなものなんですね。近年の観測、特に2019年から2020年にかけての大原光、大きく減る光、大原光の際には、もう世界中がね、もうついに来たかと息を飲みました。でも最新の分析ではね、これは爆発ではなくて、星から放出されたガスが冷えて塵となって光を遮った、いわゆる宇宙のね、くしゃみのような現象だと判明しています。しかし、この星は天文学的な時間で言えばね、いつ爆発してもおかしくない状態です。もし爆発したらその時、その光は地球にね、満月並みの明るさで届くって言われてます。結構明るいですよね、満月。また、超新星爆発のエネルギー放出は地球にまで影響を及ぼすんだそうです。爆発によってね、生じた高エネルギーの宇宙線は地球のオゾン層に影響を与えるとも言われてます。過去のね、恐竜の大量絶滅に関わっていた可能性もあるとかないとか研究はされてますけども、でもこのね、恐竜の絶滅が超新星爆発だと最も有力視されてるっていうわけではなさそうですけどね。間接的に可能性あるかもね、くらいだと思います。しかし、この爆発の残骸が私たちの人間の体のね、原子を構成しているという事実は何よりも重要で、なんだかちょっとロマンチックですよね。ざっくりと言えば、私たちの体は星のかけらでできてるんです。ちょっとざっくり言い過ぎましたかね。ここで皆さんにお伝えしたい豆知識。
超新星爆発は宇宙では無音の爆発なんです。なぜなら宇宙空間はほぼ真空であってね、音の振動を伝える空気という媒体が存在しないからです。映画なんかではね、星が爆発するときはもうドーンっていったね、大きい効果音がつけられたりしますけど、実際は無音なんですね。なので私たちがベテルギウスの爆発で観測できるのは、光や放射線というね、電磁波の形でのエネルギー放射のみです。壮絶な破壊と創造の瞬間がね、音もなく、ただ静かに光のスペクタクルとして展開されるんですよね。超新星爆発は私たち人間の起源であり、存在証明そのものです。星の死は新たな星、新たな惑星、そして新たな生命の誕生を可能にする宇宙で最も重要なサイクルなんです。何万光年もね、何億光年も離れている星々と私たちは同じ素材でできてるんですよね。スピリチュアル的に言うとこれはワンネスの世界ですよね。ワンネスっていうのは、全ての存在は根源において一つであるってね、宇宙に存在するものは全てがつながってるっていう考え方です。そう思うとなんかちっぽけだと思ってた自分がとてもなんか大切な存在に思えてきませんか？日頃のね、小さな悩みも壮大な宇宙のスケールで観測し直してみたらなんか何でも解決できるような気がしますよね。ねえ、宇宙ネタ楽しいな、元気が出るな。ベテルギウスの空前絶後のスペクタクルを肉眼で見れる日は近いかもしれませんね。ただ、天文学的な近いの感覚はね、数万年から数十万年以内の爆発を指すようですけどね。宇宙の星の寿命ね、数十億年とかから見れば、これは文字通り明日にでも起こり得るほど非常に近い未来なんでしょうかね。ねえ、いや、長生きしないとね、あと10万年生きないといけないな。ということで、今回のお話はここまで。このチャンネルのメインは米ぬかを使った低糖質なパンやら麺を作っている料理系 YouTube です。当チャンネルでは木曜と土曜公開の動画には14カ国語の字幕を設定しており、海外の方にも楽しんでいただけるチャンネルとなっております。よかったら見に来てね。多分楽しいよ。それではまたね。バイバーイ。宇宙の話も楽しい。